台風の名前は発生前からすでに決まっていて、あらかじめ決められた140個の名前から順番に付けられていく。世界で最も雪が降る都市ベスト3はすべて日本の都市。2009年6月、石川県、静岡県、広島県などで空からオタマジャクシが降ってきた。冬の雷は世界的に珍しく、夏の雷に比べて100倍の威力のエネルギーがあるため、とてつもなく危険。